見事よ。これで白馬は落ちた。文鳥よ、今は春、旅に出るには良き季節よな。遠心にはかつて青龍が天より舞い降り人に囚われたという伝承があるらしい。まさか兄者がそこに。その伝承の地を訪ねる旅というのも一興であろう。勇者に連れられていた馬を連れてまいりました。奇跡とか、生きておったか。千里の旅にはうってつけ。しかし主を選ぶ馬です。遠心の砦は妖魔の巣窟とも聞く。雲長を助けてやってくれぬか。